はい、皆さんこんにちは、太陽チャンネルでーす。はい、今日はこちらよっよいしょでかっ。はい、こちらですね、タカラトミーから出てる富加峠山道ドライブですね。こちらの方はサンタさんからもらったおもちゃになります。表面はこのようになっていて、側面にあと後ろの面になりますね。後ろにはセット内容や遊び方で、あとは、他のおもちゃとつなげられるよっていう内容が書いてあります。トンネルや鉄橋のある山道を走り抜けよう。電動スロープを通って山道ドライブに出発だ。頂上駐車場にトミカを3台駐車させることができます。麓の駐車場にトミカを3台駐車させることができます。はい、かなり楽しみですね。それでは開封します。はい、どうなってるかな。なんか気になるね。気になるな。おう、ほら、せーの、よし、じゃあ撮りますよ。3、2、1、よいしょ。はい、こんな感じですね。じゃあ中身を出してみます。めっちゃごちゃごちゃしてる。めっちゃごちゃごちゃしてる。よし、ちょっと待って。はい、中身を出すとこんな感じですね。やばやばいごちゃごちゃしてる。ひとまず組み立てようか。はい、ちなみに、こちらの商品のシールはまあ今までよりかは簡単そうですね。組み立てるとこちら、こちら、はい、完成。はい、組み立てが約15分から20分かかりましたね。はい、だいたいこんな感じです。それではシールを貼りたいと思います。一番厄介なやつですね。シールを貼るとこちら、こちら、はい、完成。イエーイ、パチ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 はい、はい、完成しましたよ。はい、シール貼りは全部で、こちらも、20分ぐらいですね、かかりましたね。ちょっと手こずりましたんで、あの2人でやったんで。で、上から、こんな感じですね。はい、落石注意や、料金所、そして標識に、自動販売機コーナー、こんな感じになってますね。それでは早速遊んでみたいと思います。はい、そしてスイッチはこちらの横の方にありますね。そして電池はこちらの裏側にあるんで、組み立てる前に電池は入れておいた方がいいですね。それではスタート。ピー、おう、あ、めっちゃ速い。何この速さ早い早い。自動販売機に行きます。はい、じゃあどうやっていこう。え、ここピッ、いた、おお、やったった。はい、駐車場に入りましたね。じゃあもう一台。もう一台。ミヤムです。はい。どうぞ。自動販売。自動販売。はい、なんか走り屋の駐車場になってますね。
はい、このように、山道をぐねぐねと、何度も往復できるようになってますね。かなり遊び応えがありますね。それでは、次はスーパーオートトミカビルと、合体させてみたいと思います。スーパーオートトミカビルとくっつけるにはこちらです。最初に、トミカビルの、この部分ですね、これを取ってくっつけて、ここ連結、お、くっついた。はい、くっつけるとこんなにでかい。すごいでかいね、太陽。うん、それでは全部スイッチをつけたいと思います。はい、よし、じゃあ走らせてみよう。はい、そして、まずこれが通常の山道ドライブで、ここで方向転換して、トミカビルの方に行きますね。ちょっと分かりにくいんで台数増やしたいと思います。はい、サンダー、はい、5台目、はい、続け、はい、次、はい、今6台になりました。はい、はい、次7台目、あ、すごいぞ。うん、これかなりうるさいですね。はい、ということで、タカラトミーから出てるトミカ峠山道ドライブでした。音がかなりうるさいのが、欠点かなと思いますね。ただすごく、こう動かしていて面白いので、気になった方は買ってみてください。ということで、太陽チャンネルでした。バイバイ。